はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回はですね、ということでくびれを作るツイストプランクというのを紹介します。基本的にプランクって言うとですね、静止する動きなんですけども、今回はですね、体をひねりながら静止します。で、こういったツイストプランク、なぜいいかというとですね、通常のくびれを作るための腹筋、このようにですね、体をひねりながらくびれを作る腹筋をしていると思うんですが、今の腹筋だとあんまりやりすぎるとですね、腹筋の上部ばかり鍛えられすぎて、上部がね、少しぽっこり出てきたりですね、で、例えばあとは逆に寸胴になってしまってくびれができないっていう場合がね、結構ねあります。なのでツイストプランクやっていくとですね、腹直筋ではなくもう腹横筋をしっかりね鍛えられますんで、もうこればっかりやってもね、くびれができてきます。なので今回のツイストプランクをぜひ真似してやってみてください。では行きます。はい、まずですね、プランクの姿勢を作ります。この時にお尻は上がりすぎず、お尻が下がりすぎず、上体が前に行きすぎずですね、少しついてるつま先よりもかかとが少し後ろに行くぐらいの重心です。それがちょうど真ん中です。この状態で足を上げます。そしたらまず右足を上げます。この足を左の遠くに持ってきます。ここでキープです。5秒、1、2、3、4、5。で、今度反対です。1、2、3、4、5。反対いきます。1、2、3、4、5。はい、反対です。1、2、3、4、5。というふうにやってみてください。今みたいに簡単ですので、できるだけ足を遠くに持っていって、息を吐きながらですね、できるだけ長い時間キープしてみてください。今は5秒でやりましたが、全然10秒、15秒、まあそうですね、30秒ってなるとちょっと飽きちゃうので、まあ15秒ぐらいがベストかなと。今みたいな15秒キープを左右、まあ5回ずつぐらいですね、やってみてください。これは毎日でもね、やってもらっても OK なので、寝る前とかにぜひやってみてください。息しっかり吐いてお腹を引っ込めて、お腹引っ込めるとですね、腹横筋力入りますんで、ウエストがキューと締まりますんでね、ぜひそこを意識してみてやってみてください。説明欄にですね、タートルのブログ、あとはタートルおすすめの商品がね、載ってますんで、ぜひブログやリンクにも遊びに行ってみてください。今日もご視聴ありがとうございました。